私の娘はアレルギーを持っているので、食事には細心の注意を払っていたのだが、ある日私の手作りケーキを食べてアナフィラキシーを起こしてしまった。病院に娘が搬送されたことを知った夫が言った。娘に何かしたな。通報する。夫は私がわざと娘を傷つけたと疑って私を警察に突き出そうとしたのだ。しかし、夫のとある一言から娘を本当に傷つけようとしたのは誰か分かったのだ。しかも、その理由は自分の欲望を満たすためだったのだ。私は真相を暴いて真犯人を制裁することにしたのだった。私の名前は沼沢かなえ。年齢は35歳で専業主婦をしており、9歳になる娘のゆりなと同じ年の夫のただしと3人暮らしだ。住まいは夫の会社の社宅で築20年の集合住宅だ。一見何も問題のない家庭生活のようだが、かなりの苦労があった。それは娘の食物アレルギーによるものだ。娘のアレルギーは小麦なので、パンや麺類はもちろん、小麦製品を製造している工場で作られた食品すらも食べられない。そのため、アレルギー対策の万全な保育園探しが難しく、私は以前の仕事に復帰できないまま退職しての専業での育児を余儀なくされたのだ。私の退職により、家族の生活費を夫が一馬力で支えざるを得なくなったことから、生活水準を下げて節約しながら暮らしていくことになった。出産前まで共稼ぎだったので、夫にとっては予想外に自分に負担がのしかかったことから、不満をぶつけられることもしばしばあった。仕事に復帰できないってどういうことだよ。本当にちゃんと保育園探したのか？お前が働きたくないだけじゃないか。そんなわけないでしょ。じゃあ、あなた探してみてよ。現実もわからないくせに何言ってるのよ。じゃあ俺が保育園を探すことができたら、お前にはさっさと復職してもらうからな。そんな喧嘩をしてから、夫は自分なりに保育園探しをしたようだが、小麦アレルギー対応の難しさを突きつけられたようだった。夫は私に言った。お前の言う通りだったよ。保育園は本当に難しいな。給食だけじゃなくて、小麦粘土とかも触れないそうだし、個別に料理するとしても、麺を茹でた後の鍋も使っちゃいけないんだな。やっとわかったのね。父親としてちゃんと理解してほしいわ。ああ、すまなかったな。これからユリナを守るのは俺たち親の役目だ。とはいえ、ほとんどお前が抱えるわけだから、俺はせめて仕事で頑張って稼いでいくよ。夫が認識を変えたことで、私は専業主婦として家族を支えて暮らすようになった。成長するにつれて、娘は自分の体質を理解できるようになり、自分の食事以外は手をつけることはなかった。こうして小学校入学を迎えた娘だったが、学校給食の調整のために入学前に学校側と何度も面談を重ねて大変だった。なんとか学校側にこちらの要望を取り入れてもらえたので、無事に娘は小学校でみんなと一緒に給食を食べられるようになったのだった。しかし、すべてが順調というわけではなく、学校での集団生活には当然ながらリスクも潜んでいた。まだ低学年のお友達との付き合いで、お菓子などのやりとりで、娘が小麦製品を口にする恐れがあるため、私は娘がお友達と遊ぶときはいつも目の届くところにいるようにしていた。そんなある日、我が家に娘の友達が遊びに来たとき、その友達からもらったクッキーを食べた娘がアレルギー症状を起こして倒れてしまったのだ。病院に搬送された娘は処置を受けて助かったのだが、
知らせを受けて仕事中に駆けつけた夫は、私に激しい怒りをぶつけてきたのだ。お前がいながらなんてことだ。ユリナにもしものことがあったらどうするつもりだ。母親としてどう責任を取るつもりだ。ごめんなさい。気をつけていたつもりだったのに。一体何が原因だ。ユリナに変なものを食べさせたのか。それが、遊びに来たお友達がクッキーをユリナにあげて食べてしまったの。それを聞いた夫は腕組みをして考え込んだが、やがて言った。子供を責めるわけにはいかないな。これからは遊びに来る子たちがお菓子を持ち込まないように注意しろよ。ええ、もちろんそうするわ。夫に言われるまでもなく、私はその点は注意していたつもりだった。その日遊びに来た子供たちにはお菓子を持ち込んでいないか確認したし、子供たちに出すおやつは私の手作りの米粉を使ったお菓子だったのだ。どうして小麦製品が紛れ込んだのかさっぱりわからなかったが、ユリナの倒れる姿を見て、他の子供たちもショックを受けていたので、問い詰めるような真似はできなかった。それからしばらくして、私は再就職することになった。兄が個人事務所を立ち上げたので、そこの従業員として働くことになったのだ。私が仕事をすることで、給料も出て生活費に回すことができたので、夫の経済的な負担は軽くなった。その分、将来のために貯金に回していけると考えたのだが、どうもそうした予想とは違う方向に夫は行動し始めたのだ。夫は仕事帰りはたびたび飲み会に出かけて、週末も会社の付き合いで出かけるなど遊びに出ることが増えて、それにお金を使い込むようになっていった。私は夫に苦情を言った。最近無駄遣いが多くない？はあ？何のことだよ。だって夕食はほとんど外食で帰りは遅いし、休みの前は夜中まで飲み歩いているし、これじゃあ貯金なんてできやしないわ。あのさ、会社員には付き合いや接待ってもんがあるんだ。人脈作りは出世につながるんだぞ。人脈などと夫は言っているが、帰りの遅い日は女物の香水の匂いをさせたり、家ではスマホをずっと見てメールを交わしていたりと、怪しい行動もあったのだ。仕事熱心なのはわかるけど、最近は家族で一緒に食事もしていないし、ユリナだって寂しがってるわ。私がそう言うと、夫は冷たい口調で言った。食事って言ってもな。だいたいアレルギー持ちのユリナに合わせたメニューにはもう飽き飽きだよ。俺はラーメンもピザも好きだし。そんな、ユリナだって好きでアレルギーがあるわけじゃないのに。そりゃそうだけど、これが一生続くのかと思うとうんざりなんだよな。どうやら夫の心は私と娘から離れつつあるようだった。そんな悩みを抱えながらも、私の仕事は順調で、資料作成や経理などの雑用にもだいぶ慣れてきた。兄は各種リサーチの依頼を受けて調査員を派遣する仕事をしていたのだが、大きな案件はまだ少なく、地味に個人からの調査依頼を受けて収益を得ていた。その調査依頼の中には、恋人や配偶者の浮気調査もあったので、私は調査員が入手した証拠写真で資料作成をすることが多く、そんな仕事をしているせいか、自分の夫の行動から浮気を疑ってしまうのだ。ある日、いつものように浮気の証拠写真をプリントしながら資料のチェックをしていたところ、とある事件の証拠が紛れていることに気づき、私は急いで兄に報告した。その後、
私の発見のせいで職場は大騒動になり、その日はかなり疲れて帰宅したのだった。兄からは明日は休みを取るようにといたわってもらえたので、久しぶりにお菓子でも作ろうかと米粉を買って帰宅した。娘が学校から帰ってくると、早速米粉や生クリームを見つけていった。ママ、ケーキ作ってくれるの？そうよ。明日は休みだから久しぶりにケーキを作るわ。嬉しい。ユリアね、米粉のケーキはママのが一番美味しいと思うの。また嬉しいこと言ってくれるわね。ママ頑張っちゃうぞ。最近は忙しくて、娘のおやつも市販のアレルゲン除去の菓子で済ませていたので、喜んでもらえて私も嬉しかった。その夜は夫もいつもより早く帰ってきたので、私が明日休みをもらったことを話すとこう言った。さすがに身内には甘いよな。いい職場だな。何嫌味言ってるのよ。今日はいろいろあって大変だったんだから。仕事始めた途端、一人前の口聞くようになったよな。可愛くないな。嫌味しか言わない夫に私はイラついて、ついこう言い返してしまった。可愛くないって、誰かと比べてるのかしら。夫の表情がさっとこわばった。は？何言ってるんだよ。くだらない。夫はそれきり黙ってしまい、部屋を出て行った。夫の様子から他の女の影を察した私は、寂しさと悔しさの入り混じった感情がこみ上げたが、ぐっと耐えたのだった。翌日、久々に平日の休みを一人で過ごし、ケーキも娘の帰宅する頃には完成した。ただいま。いい匂い。香ばしいケーキの焼き上がりの匂いに気づいた娘がキッチンに一目散にやってきた。ちょっと、ちゃんと手を洗ってね。美味しそうにケーキを頬張る娘の様子を見ながら、私は洗い物を片付けていった。すると、妙なうめき声が聞こえてきたのだ。はっとして振り向くと、娘が喉元を押さえて苦しそうにしている。私は叫んだ。ユリア？どうしたの？大丈夫？ママ、苦しい。その様子を見た瞬間、私はハッとした。これはアナフィラキシーだ。ケーキを食べたせいでアレルギー反応を起こしたのだ。しかし、このケーキは私が作ったもので、小麦は入っていないのになぜ？私は急いで救急車を呼びながら、必死で娘に声をかけ続けた。病院で処置を受けた娘は、症状は落ち着いて、今日は一泊入院して様子を見ることになった。私は仕事中の夫に状況を電話で話した。ユリナがアレルギーを起こして今病院にいるの。それで、具合はどうなんだ？処置が間に合ったから大丈夫だけど、今夜は入院することになったわ。これで2度目だぞ。お前何かしたな。ことと次第によっちゃ通報する。夫の言いがかりに私は驚いた。通報って何言ってるのよ。そんなわけないでしょ。怪しいな。俺は前から怪しいと思ってたんだ。今度はしっかりと調べてもらうから覚悟しとけ。お前はわざと小麦入りのケーキを娘に食べさせたんだ。そう言い捨てて夫は電話を切った。私はとんでもない濡れ衣を着せられてしばらく呆然としていたが、ふと不思議に思ってつぶやいた。私、ユリナが食べたのがケーキだなんて言ってないけど。その疑問はすぐに疑惑に変わり、私は念のため
兄に連絡を取ることにしたのだった。翌日、退院した娘と一緒に帰宅すると、自宅には夫だけでなく警察官がいた。これはどういうことなの？私が尋ねると夫が言った。昨日言っただろ。通報するって。お前は自分の娘をひどい目に遭わせたんだからな。もう夫婦としてもやっていけないからな。警察官が言った。こちらの旦那さんが被害届を出すとおっしゃってるんですが、どういった事情かお聞かせ願えませんかね。この状況に娘が不安そうな表情をした。夫が言った。娘がいますから、そんな話は母親を警察に連れて行ってからにしてください。警察官がうなずいて私を連行しようとしたのだが、ふと私の顔をまじまじと見てこう言った。奥様、あなたは強盗犯の潜伏先を発見した探偵さんですよね。私はそういった警察官の顔を見て思い出した。え？ああ、おとといの。そう。実は私は兄の事務所で浮気の証拠写真を整理していたところ、その写真に強盗の指名手配犯が写り込んでいるのに気がついたのだ。たまたまニュースでその事件の犯人の写真を見ていたので、顔を覚えていたのだった。兄に報告すると、すぐに警察に連絡を入れてくれて、写真に写り込んだ隠れ家と思われる建物に警察が向かい、スピード逮捕となり、私の証言を聴取した警察官がこの人だったのだ。探偵？こいつが？夫は戸惑った様子でそう言った。正確には探偵ではなく、リサーチ会社の事務員なのだが、私は夫を睨みつけてこう言った。そうよ。私は捜査力抜群の探偵なの。だから、あなたの悪巧みなんてお見通しよ。なんだと？私はユリアがケーキを食べたなんて言ってないのに、アレルギーがケーキのせいだって知ってたわよね。これって、ケーキの材料に小麦粉を混ぜた犯人しか知らないことだわ。でたらめ言うな。でたらめかどうかは、昨夜あなたが着ていた寝巻きを調べればわかることよ。袖口に小麦粉が付着しているはずだわ。まさか。夫は目を泳がせ始め、その視線が部屋のドレッサーにかけてある寝巻きに止まった。警察官が夫の視線の先にあるその寝巻きを調べようとすると、夫が叫んだ。おい、余計なことするな。いえ、仕事ですから。警察官の疑惑は完全に夫に向かっており、夫は墓穴を掘ったとしか言いようがなかった。だいたい俺がそんなことをする理由がどこにあるんだ。往生際の悪い夫に私はとどめを刺すことにした。実は兄に頼んで昨夜あなたを尾行してもらったのよ。昨夜だと？まさか。それを聞いた夫はガクガクと震え出した。私は自分のスマホを夫に突きつけた。そこには昨夜兄から送信された写真が写っており、夫と腕を絡めて歩く女性が写っていたのだ。私は言った。私を悪者に仕立て上げて、自分たちに都合のいい事実を作り上げようとしたんだろうけど、娘を危険な目に遭わせたことは絶対に許さないわ。こうして、夫は警察官に連行されていったのだった。私は娘がショックを受けているのではと心配だったが、娘は目を輝かせて私に言った。すごい！ママって探偵だったのね！かっこいい！実は、小麦粉混入については兄の推理だったのだが、偶然も重なって
私は逮捕されずに済んだのだった。その後、夫は娘に対する傷害容疑で逮捕されることになった。警察から聞いたのだが、夫は私と娘の会話を聞いてケーキを作ることを知ったので、米粉の袋に小麦を混ぜて私に罪をなすりつけようとしたのだった。しかも以前のクッキーでのアレルギー事件についても追及されて、市販の小麦クッキーを娘の部屋に置いて、それを見つけた友達が娘に渡して食べさせるように仕組んだと自白したそうだ。そんなことをした目的は、私が母親失格なことを離婚理由にしたかったからだった。私は留置所にいる夫と協議離婚をすることにした。兄の紹介してくれた弁護士を通して手続きをしたのだが、その弁護士によると、夫は私の有責での離婚後に浮気相手と結ばれようとしていたらしく、最近の浪費も浮気相手との付き合いによるものだった。娘のアレルギーを利用することは浮気相手のアイデアだと言っているが、どっちにしろ私は許すつもりはなかったので、慰謝料と賠償金を合わせて630万円を支払わせた。また、浮気相手は会社の後輩社員であることも判明し、こちらも同額の慰謝料と賠償金を請求した。離婚成立後は、私と娘は社宅を出ることになったのだが、元夫の事件を知った義両親が謝罪に訪れて、引っ越し費用を出してくれたので、娘の学校と私の職場にほど近いマンションに住むことになった。環境が変化して慌ただしい日々が過ぎていったが、娘は父親から離れることで身の安全が保たれたことを理解し、安心したようだった。シングルマザーとして娘を育てていくことになったが、寂しい思いをさせないよう、これからもしっかりと娘を守っていこうと思う。